じゃあ今日はね、ちょっと電波が、電波あるんだね、ここね。さっき見たけども、ね、あるんだね。電波組んである。すごいね、旧中井隧道ですね。ではちょっと録画撮ってきます。そうね。こっち側あるんだね。でも中入れねえな。水たまりがすごいわ。すごいね。完全に行かせないよっていう魂胆ですよね。こんな感じ。急な海水道です。扉開いてますな。ここでさ、まあ昔殺人事件があったんですね。この中でね、水がすごい。水たまりがすごい。ほら、水たまりが長打たないといけない。いけるかな。ここでいける。ああ、ここまでか。深すぎて無理だ。残念ながら。ちょっと待ってくださいね。はい、じゃあ旧中井トンネルですね。今度長靴履きましたんでね。こんなトンネルです。長靴も結構深いや、これ。うわ、結構深いな。手掘りですね。こんな感じ。掘り出すね。こんな感じ。結構長いんだな。そうでもないな。数値的にはね。石だね。服か。有名ですかね、どんな有名。石がね、服が多いな。だらと何なんだっけこれ。キキキコウモリか。
ほぼいた。そう、これはこの USB かか。してる。コウモリだな。いるんだけど見てすごい。コウモリの鳴き声だね。結構長い。いろんな動物の鳴き声が。電気はおかしついたのかな。こっち側だけは。水たまりがすごいな。100メーター、200メーターぐらいあるかな。200はあるな。違うのもすごい草ぼうぼうで、うん、やっと出口ですな。こっちの方が大変だったかな。こんな感じ。中井ツイート。フランス明治22年。こっち側の薄いんだな。じゃあ折り返してもらう。コウモリ君がいますからね。戻って。
ここは LG 一本って感じですかね。中は当然ダメでしょう。うん、難しいかな。なんかしちゃってるね。こっから手掘りだ。手掘り。これコウモリ鳴いてるよ。おいっぱい来た来た来た。コウモリ君。コウモリちゃんがいるよ。飛んでる飛んでる飛んでる。結構長いが、往復4メートル、400メートルくらい。こんな感じ。まあここ水溜りすごいんでね、流せないと無理です。熱かったね。いますね、深いっすよ。うん、結構ね、やばい。いっぱいあるから、ほら見て。中井水道でした。お疲れ様です。中井水道でした。お疲れ様でした。